天井祭壇、遺跡の最新部。そうだそうだ、新しいとこに来たからショップが更新されて、お、戦闘中のコメント対応回数に応じて威力アップ、テンションマックス時のみ使用可能。へえ、コメントを答えていくと何かがチャージされていくのかな。ダマスカス、妖精の剣、妖精シリーズかな。やっぱスピードがないとってとこもあるだろうからね、これは迷いますな。リング一本道か。ここ見たことない。俺も空綺麗、確かに。うん、すごいところまで来ちゃいましたね。空が見えますね。スーパーコメントの制限が緩くなった。へえ、つまりスーパーコメントのクールタイム的なやつが短くなったのかな、相対的に。よいしょ、回復をして一回死んでこいつの攻撃つらいんだよ。新しい必殺技の方も打ってみたいね。よし、コメントに、おっと、スパコメリングブレイズ。この累計の戦闘での累計のコメント数なのか、遠くに巨大な建造物が見える。まさに古代文明。視聴者喜び。金髪アイコンの人まだ来ないですね。金髪の配信者だったらここにいるぞ。やっぱこいつのスレッジハンマーの威力がねおかしいんですよでスーパーコメントが自分で選ぶやつ以外にも自動的に打ってくれるやつも増えて、これがスーパーコメントの規制が緩和されたっていうことなんだろうね。ありがたいね、これだけ助かるスーパーコメントを追加で打ってくれるだなんて。スーパーコメント送ろうかな、頼むよ。このコメントの対応の仕方も関わってくるのかな。中ボスらしきやつがいるな。花よって、二人組か。三人だったらやばかったけど、うわー、つらいつらいつらい。ヒール、ただこっちヒールに専念してればいつかはね、スパコネで攻撃してそれで勝てそうな気もするんだよね。いや、これ間に合わないか。よし、もうスパコメはもう回復でいこう。俺もヒールをとりあえず、きつ、あー間違えた、スパコメ攻撃させちゃった。しかし、おお、どっち先にやった方が良かったかな。全然削れないというか攻撃に参加できない。スパコメでちょっとずつ攻撃してもらってるけど、右のやつ先の方が良かったのかな。うおー、ギリ間に合ったか。あー厳しい、これ装備整えてからがいいかもね。二人組なんてずるいぞって言ってるけど、こっちはたくさんのリスナーの援助も入ってるんだよな。このタイミングでね、ダブル攻撃されるとね、詰むんですよ。よーし、なんとかリングブレイズで片方やったぜ。おお、やっぱこれじわじわとどんどんコメントの答える回数を重ねて、どう強化されてるかわかんないけど、多分そのおかげだよね。あんな一瞬で敵をジュンってできたってことは。よし、防具買おう。フェアリーメール、謎の祭壇。へえ、美少女がいる。パチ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 、最後の直線に入りました
スポーツ実況者がいる。ここまで見られるなんて配信見ていてよかったです。大丈夫かな、エンディングは流して大丈夫かな。公式番組とかだとね、エンディングは流しちゃダメってね、メーカーさんから言われてたりするからね。結構エンディングって迷うよね、流していいものかみたいな。エンディングのね、ネタバレ映像とかをサムネにするとかは結構嫌がる作者さんは多いけど、まあもちろんだよね。これがイリーナ。イリーナどうしちゃったの。イリーナサンクチュアリに踏み入っちゃった、ごめん。目を覚まして、でも2体同時じゃないから、同じ空の下戦っている。リングなんちゃらはやっぱり序盤には出さない方が良さそうだね。これはいつどんな攻撃をしてくるか分かんないから、ここはじっくりで、でまだ余裕があるからスパコメに攻撃をしてもらって、パワーをコメントに、今だ、パワーをメトーに。視聴者のみんなもね、いいですともって、クイックエッジで、あ、強化、まあ、いっか。ちょっとそろそろリングレイズ、あ、そんなにいかないな。やっぱりまだコメントに答える。ん？え？時間停止、なんてこった。時間停止ものの AV の9割は偽物。なるほど、これはコメントに答えるのみでなんとかクールタイムを回復してください。ありがとう。よしよし、ここは慌てずヒール、私の勇気届いてください。届いてるよ。ここはクイックエッジで様子を見つつ、毒不要がね、スリップダメージが痛いよね。みんなに鼓舞されている。ちょっとコメント全然読み切れてないけど、もう反応するしかできない。まだまだじわじわと、ここはクイックエッジで、いいところでリングブレイズを打ち込みたい。クイックエッジ、スパコメ攻撃、あ、いけ。イリーナ単純に HP がめちゃめちゃあるんだな。あー、また時間停止ものの AV、 アクションビデオのことですよ、アダルトじゃありませんよ。スパコメ、スパコメで大事を取ってヒールでもよかったな。スパコメの攻撃がさ、結構威力高いんだよね。ほんとね、こっちはヒールに専念して、スパコメに全部やってもらうっていうね、そういうのもありなんだよな。パワーをコメントに、これ絶対パワーをメテオにのパロディでね、リングブレイズ行ってみよう。え、そういうことしてくる。今度はどんどん押していこう。で、もしかしたら、さっきみたいに後半ね、発狂モードみたいになって攻撃が上がってたのかもしれないから、後半気をつけて。おー、いいね。コメントいっぱい答えたからリングブレイズの威力めっちゃ上がってた。全部の力出し切る、全部出しちゃう、空っぽになるまで。さっきは何を食らったんだろうね、一気にやられちゃったけども、これまたスパコメでとどめを刺しちゃう気がする、このままだと。コメント、よし、いけ、リングブレイズ、まだ、最後はスパコメ、コメントでやっつけろ。ん？ダメージ完全無効、どうしたどうした、みんなコメントよろしく。最後はコメントの力か、それともこれもう一ゲージあんのか。いや、なんだ、最後まで応援やめませんから、ありがとう、みんなの思い届いてるよ。これはどうしたらいいんだ。イリーナさん、イリーナさん、こいつはどうしたらよかったんだ。スーパーコメントの強化で防御上げをできるかな。これ攻撃上げだけかな。リングブレイズが、うーん、やっぱ効かないな。ここはやっぱ耐えるしかないのか。あ、でも敵のバフが片方剥がれてるね。いや、両方ついちゃった。これ単純に攻撃を重ねてこのバリアを剥がせばいいのか。よーし、やったー。じゃあ最後リングブレイズ、
みんなのコメントがパワーになった。お疲れ様。いや、なんか恥ずかしいな。なんでここまで一体感を持ってさ、みんなでね、いやー、ありがとうみんなのおかげだよ。実際スーパーコメントっていうね、素晴らしいスキルのおかげで何とか助かったからな。お家に帰るまでが配信です。そしてもしやエンディングか。エンディングだー。おー、結構短めだったな。いや、でもコンセプトすごい良かったね。これもっといろいろやっても良かったかなっていうのと、マップがもっと広くても良かったのかなっていう。そうだね、まだまだ食べたいっていうすごく美味しくいただけたけども、まだ腹八分目感があるから、どうだろう、エンディング後にまだ何かあるかな。いや、でもアップデート入って今度決定ボタンが Z キャンセル X だったけど、それがねスペースとかになったおかげでだいぶスピーディーに選択することができるようになったから、うん、ありがたいアップデートだ。どちらかというとね、右手がすっごい疲れた。もう十字キーずっとねガチャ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 ってやってたから、もうコメントを見ていいコメント返しをするとかね、そんな暇はない。もうとにかくコメントを拾ってコメントを返すっていうねそれでね、いいねを貯めてクールタイムを減らして次の行動に移すっていうね。ほんとね、何回も言うけどね、右手の指がすごい疲れてる。今マッサージしてますさあ、といったあたりでライブインダンジョンタイトルが出てきて、これにて ザ・エンドってね、勝ち勝ち勝ち。ジエンド、サンキューフォープレイング。なんかストーリーの説明もうちょっと欲しいなコメント欄になんかそれっぽいこと書いてあったのかもしれないけども、読んでる暇ないからさ、忙しすぎてさあ、ここでセーブも行われて、コンティニューこの状態ですると、でもここにもうイリーナいないね。あれ、戦闘ができるけども BGM がない。これもしかしてちょっと不具合というかバグというかなんじゃないのかな。お、 BGM 戻った。ただこれ戻ったところで何もないだろうからね。でもイリーナはいないし、まあ最後よくわからない状態になってしまいましたけども、とりあえずエンディングは迎えられたのでよしと。ちなみにニューゲーム、セブデータを削除してと、なんかエンディング後で2周目的要素とか、もしくはやったステージをやり直せるとか、やり込み要素的なものがあってもよかったのかなとは思うけど、うん、まあでもこれぐらいでさらっと終わる感じのゲームもちょうどいいかなと、といった感じで視聴者さんのコメントに応えて強くなっていく、そんなゲームライブインダンジョンでした。ご視聴ありがとうございました。この後は俺の他の動画や生放送にもコメントしに来てねそのコメントでまた強くなれる。